はい、どうも、なおちんです。さあ、今日もドラクエ10オフラインやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はコメントいただきました。ありがとうございます。バギ系の魔法は、回復魔力と関係はあるのでしょうかということですね。実際のところ、わかりません。わからないので、今日は検証してみたいと思います。でも確かに、フーラとラグアスでは、攻撃魔力は結構違うのに、バギムーチョのダメージそんな変わらない気がするんですよね。はい。まあ、とりあえず、今日はまず、ラグアス、聖王の槍を装備してパネルを入れてません。回復魔力が503、攻撃魔力が408ですね。この状態でバギムーチョを撃つ。そして、次に、パネルを入れて、確か回復魔力が200ぐらい上がるんだよね。で、その状態で撃つとどうなるのか、ちょっとダメージを検証してみましょう。はい、それでは煉獄天魔に行きましょう。こいつはバギ系は大丈夫だよね。別に弱点とかそういうのもないとは思うんですけども、あ、ちなみにフーラどれぐらいいくか見ましょうか。フーラのバギムーチョ、攻撃魔力としてはラグアスよりもフーラの方が200ぐらい上かな。結構上ですもんね。バギムーチョどうだ、450。おー、でラグアスのバギムーチョはどんぐらいいく。405。あんまり変わんないね。あんまり変わんない。あ、し、あれだね、バギ系は結構ダメージがブレるって言われてたので、10回打ってみようか。10回打ってその平均値を見てみましょう。それでは戻ってきました。ラグアスの回復魔力503の攻撃魔力408、この状態でバギムーチョを10回使ったところ、平均ダメージが392ですね。結構やっぱりね、ダメージブレる。かなりブレますね。で、平均値が392という風になりました。で、これでパネルを入れて、ちょっと回復魔力を上げてみましょう。では、パネルを入れて、スティック装備してみました。攻撃魔力は変わってません。回復魔力だけが、200近く上がってますね。攻撃魔力は変わってないんですよ。これで、バギムーチョ、10回やってみましょう。どれぐらいダメージ違うんだろうね。それでは、同じく煉獄天魔で行ってみましょう。これはどれぐらい変わるか、ちょっと楽しみだね。バギムーチョ。さっきが平均392だったので、どうでしょう。結構ブレるんだよね、ダメージが。いけ !466! おー、上がってる気がするぞ。上がってる気がする。このまんま、10回打ってみます。それでは、戻ってきました。ラグアスの、回復魔力を上げた状態でバギムーチョを打った場合が平均417でした。回復魔力を上げる前と比べてダメージが30近く増えてます。30近く。でもね、微妙なんだよね。30近く。まあ、確実にね、ダメージのブレはあるんだけども、ダメージは上がってます。うん。バギ系って本当にね、ダメージブレるね。うん、50ぐらいダメージがブレてしまうので、ちょっと測りにくいところもあるんですけども、でも確実にダメージは上がってました。ということで、検証結果ですけども、バギ系は回復魔力と関係があります。関係がある。なので、威力を上げたいときは、攻撃魔力、そして回復魔力、二
2つとも上げるといいと思います。まあ確かにね、バギ系って言ったら僧侶の必殺技みたいな感じがするので、まあ回復魔力は依存するんじゃないですか。はい、ということでこんな感じでした。ではまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。